足はまずまず、そして6コース6予定の森永隆史。こちらもバランスが取れて、高モーター67号機。進入はインコースから1番、2番、3番、4番、5番、6番です。スタートしました第6レース。4号艇が好スタートです。さあ一周1マークの攻防は、まず1号艇の小森がインから回っていく。3号艇の島が4番に弾きながら握って回りました。1号艇はだいぶ煽られた格好となりまして、3号艇と接触、3号艇にアクシデント発生となりました。1番のインコースに5号艇の後藤が捉えてきています。スタートは前提正常でした。5番と1番がトップ争いとなっていますが、5号艇の後藤が先に回る。お知らせいたします。1号艇の小森信夫は妨害のため失格。1号艇の小森は妨害のため失格。被害を受けました3号艇の島義信は転覆のため失格となりました。1号艇の小森、妨害のため失格。そして3号艇の島義信は転覆のため失格となりました。レースは2周目のバック側です。先頭は変わって5号艇の後藤隼人、後藤隼人がトップです。そして4号艇の渡辺翼が2番手、3番手は2号艇の吉川です。2周2マークの旋回となります。5号艇の後藤隼人、そして4号艇の渡辺翼、3番手が2号艇の吉川貴人とホーム側です。先頭から5、4、2、レースは最終周回です。4番手が6号艇の森永隆史となっています。最後のバック、5号艇の後藤隼人、アクシデントが発生しまして、先頭に繰り上がった5号艇の後藤隼人です。そして4号艇の渡辺翼、3番手が2号艇の吉川貴人、上位の3艇5、4、2です。この組み合わせ3連単の図5、4、2は 169.9 倍を示しています。4番手構想が6号艇の森永隆史。最終コーナー、5号艇、4号艇、2号艇とホーム側に折り返し、第6レース、まもなくゴールを迎えます。先頭、5番ゴールイン、4番ゴールイン、2番ゴールイン、ラスト6番ゴールイン、なお1番の小森